けですけども、まあ、タイトルある通り割と深刻な話なんですけれども、先に結論から申しますと、この動画で何のことかはわからないです。なのでもやもやしたくない人はもうここで再生を止めてもらって、何のことかっていう動画はまたいずれ出しますんで、どういうことか話だけは聞きたいって人はまあ続けてみてください。結果だけ知りたい人はこの動画見ても結果は見れませんので、はい、いずれ必ずお話しますんで、まあ深刻な話ですね。そうかっていう感じのことが起こりまして、でまあ深刻な話なんで、もうね、大喜利みたいな感じにしようかなと思って、何のことかわかんないと思うんで、皆さんで予想してみてください。まあ不謹慎なこと書いてもらってもいいですけど、まああんまり不謹慎なこと書くとね、その書いた人の人格が疑われるだけなんで、まあ予想してみてください。大輔の目に何が起こったのか。全然笑えない話ですよ。だから、あえて、すごい明るい曲流しましょうか。いつもの、配信の時に流す、シュワシュワレモンハニー、流しましょう。まあ、そんな明るい曲が流れたところで、話す内容は暗いんですけど、ちなみに私自身の話なんで、身内に不幸があったとか、そういう話じゃないですよ。私の話ですね。私に起こったというか、これでだいぶ絞られてきますよね。私のね、チャンネルをよく見て、チャンネルの動画とか配信をよく見てくださっている方は、もしかしたら予想つく可能性はありますけれども、なんでこんな引っ張るかっていうと、結論は今日は言わないですけどね。まあなんで引っ張るかっていうと、まあ自分自身あんま受け止めたくないっていうのもありますし、まあ、皆さんでだから大喜利的に予想していただくことで、まあ、大げさに予想していただくことで、全然、そうか。皆さんこんな予想するんだってことで、ね、深刻な話が深刻じゃなくなる可能性もあるんで、そのために、こういう感じで動画撮ってますけどね。まあ、気にしなきゃいいかっていう話でもないんですよ、本当に。だからこその深刻な話なんですけど、まあだから私はいろいろポジティブに考える性格ですけど、さすがにね、ポーンと乗り越えられるような問題ではないですね。だからこそまあ皆さんに予想してもらって、予想してもらって当たってたとしても正解ですと書かないです、今回。今回じゃあコメント欄に返信するのやめましょうか。読んだよっていうことでハートマークだけつける感じにしましょうかね。なのでまあできれば皆さんこの動画のコメント欄にはまあ予想の内容だけ書いていただければ、はい。でそれに対してまあ当たる人もいると思うんですけど、まあどういう内容かっていうのは今後出しますね。こういうあんま引っ張る動画とかねしたくないんですけどね。深刻なことは変わらないんで、どうあがいても。なので皆さん予想してもらって、ちょっとでも自分の気持ちを和らげて、で落ち着いた頃に実はこういうことなんですよっていう動画を出そうと思います。と言っても引っ張りすぎないですよ。1週間以内には出しますかね。アンサー動画というか、アンサー動画っていう使い方なんか違うな。あの時のこれはこういうことだったんですよつって、その1週間とかど一週間とかでどうこうできるようなことではないので、一週間後無事解決したんですよみたいな、そういう話ではないんですよ。無駄に引っ張ってますかね。これ、ちょっとあまりにも暗いトーンですよね。なのでもうちょっと演出を過剰にしましょうかね、この動画。で、あと、メンバーシップ入っていただいている方には、無編集の動画を、上げて、で、もうアンサーも、そのメンバーシップ用の動画には出しちゃいましょうか。そういう差別化は別にいいのかなと思って。なのでメンバーシップ入ってる方は、この動画のコメント欄に、そのだから、メンバーシップの動画にコメント書くのはいいんですけど、その、
これ無料の、あの、編集しまくりの、明るく編集したやつの、この動画のコメント欄には、あ、もちろんコメントしてもいいんですけど、何のことかっていうのは伏せといていただければありがたいですね。もし、まあ、間違えて書いちゃったっていう人がいたら、申し訳ないですけど、そのコメントだけはちょっと削除していただくというか、なんでこんな引っ張るのかわかんないですけどね。まあでもこうでもしてないとね、うん、精神が保てないというか、いろんなネガティブワード湧きますよ。うん。それ全部当てはまるんじゃないかな。やばいことかどうかって言われたら、まあやばいっちゃやばいっすね。ショック、もうショックですね。今ネガティブワード浮かべてるんですけど、それに当てはまるかどうかですね、今回のこと。嫌なこと、嫌なことですね。イライラする。イライラはするのかな、これ。ある意味するか。怒っている。怒りはしないか。うん。腹が立つ。ある意味腹立つな。まあ、気持ちが暗くなる。うん、間違いなく暗くなりますね。できれば避けて通りたい道。もちろん。うん。深刻なことですから。大体当てはまりますね。ネガティブワードが。だこういうことが起こったら私は何するかっていうのをね、お見せしたいんですけど、ちょっと、これね、ちょっと待ってくださいね。どうしたらいいかな。これ暗いことあった時、どういう動画を見るかっていうと、ディスカバリーチャンネル。ディスカバリーチャンネルのですね、宇宙系の動画ですね。さあ、どこだっけな。この前見たやつ見るぞ。音声だけだったらね、多分 OK だと思うんですよね。一つは宇宙を膨張させ、銀河同士を遠ざける力。これタイトルがすごいですよ。滅亡と再生。宇宙の最後は意外と早く訪れるのかもしれない。解明宇宙の仕組み。ディスカバリーチャンネルということでね。こんなね、もう、宇宙の最後なんて、我々は生きてる時代から遥か遠くなんで、考える必要ないんですけど、こういうの見るとね、あらゆることがちっぽけに見えてくるんで、割とね、重宝してるんですよ、こういう動画。すっきり寝れるんですよね。重力が増されば、宇宙は収縮し、はい、超高密度の火の玉になります。うわ。あ、収縮する力と、膨張する力。どちらが勝つのか、あるいは引き分けに終わるのかで、3つのシナリオが生まれます。3つのシナリオ、はい。1つ目は、膨張力が勝った場合、ビッグフリーズで終わります。ビッグフリーズ。2つ目は、重力と膨張力が釣り合った場合、宇宙は一定の大きさになった後、そのままの状態を保つでしょう。お?3つ目は、重力が勝った場合、宇宙は膨張から収縮へと転じ、どんどん小さくなります。それがビッグクランチです。ビッグクランチ、どんどん小さくなる。宇宙が。宇宙規模の綱引きは、今のところ。宇宙規模の綱引き。これね、この先見たらわかるんですけど、どうも膨張して膨張して膨張して、もう全部の星とか、我々のだから、その素粒子、素粒子で我々作られてるわけですけど、それが全部引き裂かれて、何にもなくなる世界になるっていうのが濃厚らしいですよ。はい。もうこんなこと言われたら、ああ、相当やっぱりちっぽけになってきたな。うん、全然深刻な問題じゃなくなってきましたね。ああ、これいいわ、やっぱり。この手法マジでいいですよ。でもこれ、一回寝て起きると、リセットされちゃうんですけどね。この、壮大な気持ちになったやつも。結局でも、問題は問題だもんな、ってなって。でもいいんですよね、これ。ああ、ちょっと気分が、紛れましたね。そうなんですよ。宇宙あるじゃないですか。地球に寿命があるのはもう皆さんご存知だと思うんですけど、星には寿命があって、もう最終的に爆発するわけですけど、それだけじゃないんですよ。我々のいるこの、我々地球が浮いてるこの宇宙もなくなるんですね、いつか。うん。それがもう膨張してなくなるのか、収縮してなくなるのかわからないらしいですが、もうどうやら膨張して、すべてが引き裂かれるのが濃厚らしいですね。そうなると、この世界でやってきたことは全部、どこの記録残んないですからね。うん。全然どうでもよくなりますね。で、これ、ダメなんですよ。私はポジティブな方向でこれ考えるのでいいんですけど、これネガティブな方向でこれ考える人は、もう、どうでもいいやって悪さをする
こっち方面にパワーを使っちゃう人が稀にね、いますよね。あの方向に、その方向に行っちゃダメなんですよ。うん。行っちゃダメなんですよって言ってても、行っても、それも何にもなかったことになるっていうのは恐ろしいことですけど、多分まあ結局、少なく言うこと、くよくよ悩んでも何も解決しないんで、まあこういうのを見て、まあ前向きな気持ちになるんですね、私の場合は。あ、こういうの見て怖くなって、さらに暗い気持ちになる人は、ぜひこういう動画は見ないでおいてください。私本当だから宇宙系のね、もう突き詰めて考えたら別にもうどんな結果であろうとその時代に私生きてないですから、どうでもいいっちゃどうでもいいことなんですけど、やっぱ宇宙系の動画見ちゃいますね。うん。楽しいんですよね。悩みがちっぽけになるんですよね。どうせ何にもなくなるのかって思うと、うん。マジでちょっと、撮り始めたトーンも違うと思うんですけどね。これ演技でも何でもなく、はい。明るくなってきたな。食欲湧いてきたわ。はい。ということで、こっからちょっとメンバーシップ向けに話をするんで、ここで一旦終わりですね。メンバーシップ以外の場合は、パンって。